骨抜きの条例ではなくて生きた条例、日本人と外国人の共生をする大阪市のこの共生社会をですね、守っていく。解消法が国で成立して施行されたということになります。新たな状況を受けて私たちとして大阪市に行政としてその時に、やりましょうという話で、ただこうその流れをずっと、初めのことですけどと言って聞くと、一部 の大事故である方からは、例えばその、公共施設の利用を制限してくれないかとかですね、直接的なその、罰則、提出した証拠は、この条例がですね、骨抜きの条例ではなくて、生きた条例。この条例をで、我々の在日韓国朝鮮人の人権を守る法律が、日本で本当に初めてできたということで、1月15日、画期的に思ってるわけですけど、しかし、その残念ながら、一部の人たちというか、これまでヘイトスピーチをされている人たちは、この条例が終わった後も、成立した後もですね、そのヘイトスピーチの凱旋を続けたり、行ったりという現状があります。条例をがある限り、それはしっかり守っていかなければいけないということとですね、それを通して我々の人権だけではなくって、日本人と外国人の共生をする大阪市のこの共生社会をですね、守っていく唯一の法律を我々はこの大阪市とともにですね、行っていきたいというふうに思いまして、今日4つの要望書、そして大阪府にもそれをお願いしたところでございます。私たちは今回申し出を行って、その最終的な氏名等の公表をしてほしいということを申し出をしたわけですけれども、必ずしもですね、私たちはこの12件に関わってそれを行った人たちの名前を暴いて、お前さん主義者だと言って晒し者にすることが目的ではないんです。このように大きく報道していただいて、いただくことによって、その皆さんがですね、この条例に基づき措置を取られることで、やっぱり自分がどうなるのかということ、自分自身を振り返っていただいて、早くそれを削除していただいて、この社会からですね、本当にひどい、ヘイトスピーチ、人種差別というものがなくなっていく、そのために私たちは今回、申し出をやったわけですから、例えば、日本の学校の中で、ヘイトスピーチ、特にネット上のそれが放置されていることで、それを信じた子どもたちが差別の加害を行っていますし、被害を受けています。私の子どもたちは日本の公立学校に通っていますけれども、私の子どもたちもやはりインターネット上の特に動画投稿サイト等をよく見ている同級生の差別ヘイトス被害を受けています。そんなことが一日も早くなくなる、なくしたいし、それが私、親の責任だと思っていますので、そういった願いでもって、今日はこういう申し出を行ったわけです。